こんにちは、柴田です。今日はですね、ちょっと変わったお話なんですけれども、自分のギターを知人に貸してたんだけど、それをもし中古楽器屋さんに売られてしまってたらっていう感じの、ちょっと奇妙なお話ですね。まあこういったことはですね、なきにしもあらずだと思います。実際に経験した人を僕は知っています。まあ、その方の場合はですね、貸してた楽器をハードオフに売られていて、で、たまたまですね、ハードオフに行って、お、なんか見たことあるな、このギター。これ、俺のじゃねえ、みたいな経験をされたということでですね、今回、この動画撮っております。まあ、そもそもですね、こういうことは起きてはいけないんですけれども、まあ、ギターをですね、何本も所有していると、まあ、たまに貸したりしますよね。で、特にこれから始めたいって言ってる方には、まあ買うよりも先に一回試してみたらみたいな感じで、僕も結構貸すことがあるんですけれども、まあもしそれが売られていたらっていうですね、まあお気持ち察しますっていう感じなんですが、まあ最初の対処法としては、その貸していた知人に連絡を取る。もうこれで連絡がついたら、もう逆に一件落着ですよね。まあ、そこで、まあ、お金で解決するのか、まあ、もしくは、今、そのハードオフに売っている、そのギターを買い取らせる。で、戻してもらうっていう感じですね。なので、本人と連絡がつけば、解決方法はありますし、まあ、そこでむしろ終わりますよね。まあ、でもですね、こういった場合は、まあ、往々にですね、多分ね、なかなかね、連絡がつかないっていうことがね、多いんじゃないかなと思います。で、そういった場合にどうするかというとですね、まずですね、店員さんに、これ僕のギターなんですと。で、その時に必要なのが、やっぱり写真とか自分が持っていたっていう証拠ですね。それは、ちゃんと収めておかなければいけないです。まあ、例えば、シリアルナンバーを控えておくであったりとか、まあ、写真撮っておくとかですね。それがないと証明ができないっていうのがまず一つですね。なのでギターを買ったら、まずはシリアルを控えたりとか、写真を撮っておくっていうことは、やっといた方がいいと思います。で、そこでですね、店員さんにこれ僕のギターなんですけどっていうところでお話をさせていただいてもですね、店員さんとしては、もう人から買い取ってお金も支払っているので、もうそのもの自体が自分のお店のもの、というふうな捉え方になってます。まあもちろんそうですよね。まあ当たり前っちゃ当たり前なんですけれども。なので、はい、そうですかって言って、返してくれることはないです。まあここで店員さんと話をしていてもですね、ああ、そうですかってしかですね、あっちも言えないので、警察を通してくれというふうな感じになります。で、そしてですね、そこで警察に連絡をして、お店に来てもらうと。そこからはですね、ちょっと事情聴取的な感じになりますね。どういった人に貸していたのかとか、どういう経緯で貸していたのか。で、そして自分の住所や職業、勤務先であったりとか、結構ね、掘り葉掘り聞かれる感じで、そこで経緯を伝えます。で、ここで気になるところなんですけれども、貸してた本人と連絡がつかなかった場合に気になるのって、誰がその店にこのギターを売りに来たのかっていうことですよね。もしかしたらその知人もなんか泥棒に入られて、それを盗まれて、それを売られていたのかもしれないし、まああとは知人がまた誰か新たな B さんっていう方に売って、でその B さんがこのハードオフに売りに来たとか、まあ、いろんな可能性があるわけですよね。まあ、もしですね、その貸してた知人の家に泥棒が入られたとかだったら、すごいかわいそうなことですし、実際何が起きてるのかわからないので、まあ、何ですかね、事実を知りたいなっていう気持ちはすごく出てくると思います。で、ここで試みるのはですね、警察の方に、誰が売りに来たのかを店員さんとお話をしてくれますかと。でも警察は、その個人名までを言うことはできませんという感じで、まあ、とりあえず店員さんと話すだけ話をしてみてくださいっていうところに着地をしまして、
で警察とハードオフの店長さんでお話をしていただいたんですけれども、その販売がされた時の台帳みたいなものは警察にもお見せすることができないと、という感じで、あのお店側としてはですね、あくまでももう購入してお支払いしたからうちのものですっていうスタンスですよね。もうそれ以上の情報は公開しませんという感じで、まあ、その気持ちはわかるんですけれども、協力的な体制を取ってはくれないなっていうイメージですね。となるとやっぱりですね、もう個人間の問題なので、まあ警察を通してその知人を追っかけるという方法しかまあなくなってくるっていう感じでした。まあ、なので結局はですね、警察通してその知人と自分が直接連絡を取る環境を作ってもらって、で結局はですね、まあ警察入れながらとは言いつつも個人間での解決方法を練っていくっていうしかないと。なので僕が思うに、まあ、ギターを貸すときはシリアルナンバーなんかをですね、ちゃんと控えておくと。で、ちゃんと返してねと伝えておくと。で、ここ大事なんですけど、お金に困ったら一声かけてねと。まあ、自分のギターを売られるよりは、お金貸した方がまだいいというふうに僕は考えるので、もしそういう境遇になって、まあ、めっちゃお金ないと。まあ、コロナでバイトができなくなったと、仕事ができなくなってしまったと、でも全然収入がなくて、もう食うにも困って、米も買えないと、水も買えないと、よしこのギターを売ろうっていうのじゃなくて、その借りてる方にですね、お金を貸してくださいと、もう素直に言った方が絶対円満です。まあ、視聴者さんの中にはさすがに借りてるギターを売りに行くっていう人はいないかとは思うんですけれども、周りにたくさんギターを持っていて、そうやって全員でですね、ギターを貸してる方とかがいらっしゃったら、まあ、何が起きるか分かんないから一応シリアル控えといた方がいいよとか、写真撮っといた方がいいよとか、貸す方に対して一言、これ売ったりしちゃダメだよって言った方がいいよとかっていうのをですね、お伝えしていただけたらなと思います。まあ、個人的にはですね、例えばもらったギターであってもそれをもし売るのであれば、くれた相手に一声かけてあげるっていうのも筋なんじゃないかなと思いますね。これからもみんなで楽しいギターライフを生きていきましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。